ぐらい率直に言わせてもらう。この試練、あまりにも長すぎないか。師匠、あなたはどう思いますか？道中の相話が終わったところで先を急ぎましょう。私についてきてください。ということならありがたく受け取ろう。オクヘイマの贈り物に感謝する。本当ですか？やったー。いいですね。クレータン、ぜひ樹底に遊びに来てください。私が案内しますので。僕が見つけたんだ。今朝ちょっと町なら医者がいるって知ってたから、私はヒヤンシーさんを待っていた時に。ヤンシーがヒーラーなんだ、多分これ。まずいですね。キャストレスは何なの？アタッカクレーなの？ータン、キャスター、それとトリアン様は先に患者が。そのこっち行けないの？あ、そういうことか。ずっと木のボール探してて、ニトリで買ったんだけどサイズがちょうどいい。かわいい。
ガチャガチャでこの2つが出たんだけど、こうやって引っ掛けるタイプなのに、このポムプリンが重くて倒れちゃう。ちゃんと後ろもある。無理だって。待って、怒ってるよ。どうしよう。邪魔。怒ってる。パスタ。いや、無理。え